皆さんおはようございます。ゲンチャンネル、元産経新聞社会部記者の三枝源太郎です。今日はですね、まあこういう事件、なんか新聞テレビで騒ぎになってますね。名古屋ってなんか意外と柄悪いですよね。柄悪いというか、なんかこういうなんか謎な事件が結構多いところですよね。ちょっと、まあこれ朝日新聞の今日の記事なんですが、ちょっと読んでみます。女性刺され死亡、男逮捕、殺人未遂容疑、マンションに別遺体。26日午前11時20分ごろ、名古屋市中村区名駅4丁目でいいんだっけ、名古屋 のカラオケ店で人を殺してしまったと110番通報があった。現場に駆けつけた愛知県警の警察官が店内に倒れていた職業不詳の女性20歳を発見。県警は現場にいた通報した男25歳を殺人未遂容疑で現行犯逮捕した。女性は約1時間半後に死亡が確認され、県警は殺人容疑に切り替えて調べる。男は住居職業不詳の自称曽我春樹容疑者。捜査関係者によると、曽我容疑者は同居していた女性を浴槽に沈めて殺したと供述。通報の約40分後、同市中区大津3丁目のマンション14階にある一室の浴槽で30代と見られる女性の遺体が見つかった。マンションは曽我容疑者の住居だったとみられ、県警は両事件の関連を捜査する。県警によると、カラオケ店で倒れていた女性は発見時に胸に刃物が刺さった状態だった。刃物で複数回刺された跡があったといい、県警は曽我容疑者に強い殺意があったとみて、この女性との関係性を調べている。一方、マンションで見つかった女性には目立った外傷はなかった。遺体の状況から死後長時間は経過していないという。県警はこの女性の身元の確認を進めるとともに、27日にも2人の遺体を司法解剖して死因などを特定する方針だ。現場となったカラオケ店は名古屋駅近くの繁華街にある。もう一つの現場のマンションは約2キロ離れており、名古屋市中心部の大津商店街の一角にある。年末に繁華街で起きた事件にいずれの現場も騒然となった。危険な状態なので部屋から出ないでください。カラオケ店7階の現場近くの部屋にいた女子高校生17歳と男子高校生18歳は店員から電話を受けた。悲鳴などは聞こえなかった。一瞬部屋の外に出ると心臓マッサージ AED の声が聞こえた。2人は早く解決してほしいと話した。30代と見られる女性の遺体が見つかったマンションでは警察官が慌ただしく出入りした。遺体が見つかった部屋と同じフロアに住む男性は、住人と見られる女性とは仲良くしていた。先週の日曜日もこちらが彼女のためにケーキを置いていたんですと声を震わせた。先週の日曜日、最近あれでなんですね、誕生日を迎えた方だったんですね。この事件も非常にちょっと猟奇的ですね。でですね、ちょっとよくわからないことが多いんですけれども、今僕が聞いている話によると、これあと読売新聞の記事に出てたんですが、この、マンションで、見つかった遺体の方は、じゃないな、ゲームセンター、カラオケ店で見つかった方の女性は、住民票の閲覧制限がかかっていたっていうんですね。で、閲覧制限がかかっていたので警察は発表しないとって言ってるんですって。だからね、これがね、ちょっと僕は問題なんじゃないかなと僕は思うんですね。でどういうことかというと、住民票の閲覧制限がかかっているということはですね、ストーカー等のですね、被害に遭われていた可能性があると。その場合に、ストーカーをしていたのは誰なんだということになると、この曽我容疑者である可能性もあるわけです。それは可能性もあるにもかかわらず、住民票の閲覧制限をですねかかっているから被害者の名前は言わないということになると、そのもし被害者の方がですね、愛知県警に何度も例えば、助けてほしいということを言っていたのに、それがバレることを恐れて警察が閲覧制限をかけているから名前を言えないというふうに言っていた可能性も僕はゼロではないと思うんですよね。でその場合に非常にこれはまあある意味警察としては無責任な話で、まあそれで名前を言わないっていうのはちょっと意味がわからないんですね。ただですね、僕はちょっと聞いた話によりますと、
この閲覧制限がかかった理由はどうもこの曽我容疑者が原因じゃないっていうふうに警察は言ってるらしいんですね。別の人からのおそらくストーカーっていうことになると、余計意味わかんないんですけどっていうことで、ちょっと正直意味がわかりません。で、このマンション、大津のマンションのなんですけれども、ここの名義人は、亡くなっていた女性だそうです。つまりまあ、女性のところに曽我容疑者が転がり込むような形になっていたという可能性が高いということです。ちなみに僕が、聞いたところによりますとですね、この女性は N さんという方です。20歳の女性は W さんという方のようです。こちらの W さんは職業不詳です。N さんも今のところちょっとよくわかりませんが、曽我容疑者はですね、自称風俗店従業員。で、その風俗店従業員というのは、ホストクラブのホストとかではなくて、いわゆる、まあ、ボーイのようなことを、まあ、風俗店のボーイのようなことをやっていたようだということまでですね、まあ、分かっていることというかですね。で、まあ、ラーメン店、いわゆる家系ラーメンのですね、店長をされていて、彼の、Facebook、SNS にですね、まあ、自動販売機のお金が何百万か持ってかれるっていう被害があって、それを SNS で嘆いてたんですね。それでお客さんたちがクラウドファンディングかなんかで少しお金を集めて、どうも補填したみたいなんですけど、最終的にはそのお店はなくなってるんですね。で、ただ、関係者によると、この曽我容疑者は、そのラーメン店を畳んだのは1年ぐらい前なんだそうですよ。で、それから、風俗店の従業員を本人はしていたと言っています。で、遺体の状況なんですけれども、当然、そのカラオケ店の方は、店員さんと、まあ、受付を済ませて部屋に行って、歌い出して事件が起きたのか、もう部屋に入るなり事件があったのか、わかりませんが、おそらくは通り魔ではないと、面識がある人間の犯行なんだろうな、ということが、可能性が高いと思います。で、まあまあ、この曽我容疑者の家にはいろんな女性が出入りしていたっていう、近所の住民の話がありますから、その中の一人であった可能性が、あるということですね。で、遺体の状況、家で見つかった浴室の、方で見つかった遺体ですけれども、死斑がもう出ていたと。死斑っていうのはですね、例えばこう人間がこう仰向けに倒れると血がですね流れなくなるわけですね、なくなると。で、流れなくなった血液がこうその重い方に沈んでいくんです。だから背中に死斑が出るんですよ、その場合。で、死斑が出るのはだいたい3時間ぐらいで出始めると。で、あとね、コチンコチンに死後硬直していたそうなので、それを考えるとまあ6時間ぐらいひょっとすると経ってるかもしれないなと。だから昨日の事件があったのが午前11時20分頃なので、26日の未明とかですね、朝とかそれぐらいの時間である可能性がちょっとあるかなという気がします。どちらにしてもですね、この事件はちょっとこの2人の亡くなった女性の関係とこの曽我容疑者の関係性が今一つちょっと今のところ分かってこないので、ちょっとよくわからない事件だなとしか今のところは言いようがありません。今日ですね、藤田保健衛生大学ですかで、司法解剖をするということなので、まあその司法解剖が終わったらまた新しいことが、分かるのではないかなと思います。今日のところはですね、これぐらいで終わりにしたいと思います。皆さん面白いなと思ったらぜひ、高評価ボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。ありがとうございました。